巻いてます。ここにロープをつける必要があったかどうかっていうのは問題やね。ああ、なんかそこら辺が汚いね。またそっちの方から汚い方、そっち側から行っとうとでしょ。もう危ない。はい。汚ねえな。ああ、ここがハングシ島っちゅうことね。はい、オッケー。ザイル回収します。動画